みなさんこんにちは。こんにちは。昨日に引き続いてファイターズさんとバファローズのマスコット交流をしたいと思います。お願いします。よろしくお願いします。今日の対決は、はい、俺だけかな対決。はい、お絵かきをどれだけ描けるか対決。はいはいはい、ルールを説明をですね。はい、お願いします。はい、一つのお題の形で、はい、1人30秒でどれどれが描けるかを対決します。はい、お題に対して30秒でどれだけ描けるか。はい、そうです、そうです。はい、これはリレーでいくので、はい、ファイターズ側はフレップからバトンタッチ、はいはい、でバファローズ側はブルカブルカバトンタッチでお願いします。わかりました。じゃあこちらは最初にフレップが30秒書いて、そのままポリーがバトンタッチを受けて30秒書くと。はいはいはい、わかりました。で、せーので、最後、絵を見せ合って、はい、それぞれのチームで、はい、絵が同じになってしまった場合は、はい、1ポイント、はい、とします。はい。大丈夫ですか？はい。で、合計、いくつかけたか多い方が勝ちということですね。はい、そうです。わかりました。じゃあ、はい、合計3問したいと思います。わかりました。じゃあまず1問目、はい、目はい、はい、ブルクお願いします。はい、ございます。また夏祭りといえば、はい、これを絵で描いてください。わかりました。夏祭りで思い浮かぶものを、はい、描いていこう。みんな行けますか？はい、大丈夫です。じゃあお願いしますよ。そちらで出してくださいね、キューを。はい、用意スタートで始めてくださいね。まだですよ。はい、で次って言ったらポリちゃんとエルちゃんを始めてください。わかりました。じゃあ行きます。よーい、スタート。はい、夏祭り、なんだろう。30秒意外と短いかも。4 3 2 1 1、次の人。はい、30秒って意外と短いですね。そうですね。はい、10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1、ストップ。はい、終了。はい、ポリー結構書きましたよ。はい、じゃあ、はい、せーので見せてください。はい、行きましょう。せーの、ドン。はい、これはですね、じゃあバファローさんから説明していただいてよろしいですか？はい、はい、じゃあブル君から。ブル君、はい、それは花火。次は、はい、ヨーヨー。あ、ヨーヨーね、はいはいはい、はい、で次はそれ何？
太鼓。はいはいはい、太鼓ね。太鼓です。太鼓です。はいはいはい。それは？え？金魚。金魚すくい。はい、金魚すくいです。はいはい。じゃあ、1、2、3。それ5ポイント。いやファイターさん、これ5ポイントどうですか？花火、太鼓、ヨーヨー、金魚すくい、これをウルクが5ポイントにしてほしいと。ポリがツッコミ入れてますけど、なんでやねん。それは一つでしょう。そうですね、じゃあ一つで。はい、じゃあ4ポイント。はい、ウルク4ポイント。はい、次ベルちゃん。はい、ベルちゃん、説明してください。はい、それはベルちゃん、あ、着物、浴衣です、ね、すみません、浴衣。はい、はい、それはえリンゴ飴。はい、リンゴ飴ね、はいはいはい。それは、うん、綿菓子。あれじゃあ、はい、綿菓子、はい。はい、はい。全部、やつまつりになるものよね。浴衣、りんご飴、綿菓子。はい、はい。なので、3ポイント。じゃあ、合計バファローが7ポイントです。7ポイント、はい。それじゃあ、こっち説明していきましょうか。お願いします。はい。はい、フレップ、まずどうぞ。はい、左から、これ浴衣？浴衣だよね、浴衣。はい。花火。はい、花火。三つ目は、射的だそうです。浴衣と花火と射的。はい。3ポイント。はい。続いてポリいきますよ。いっぱい書いてます。これ、一番、右のやつなんだろう。あ、チョコバナナ。はい。そして花火だよね、これね。まあこれフレッと被りました。で、3つ目これ何？え、イカ焼きだそうです。イカ焼き大丈夫でしょうか？はい、大丈夫です。はい、で、その隣りんご飴だよね、これね。はい、で、下も2つなんですけど、金魚すくいだそうです、金魚すくい。で、浴衣だよね、これね。浴衣と花火はフレップとかぶったので、フレップが浴衣、花火、射的、で、チョコバナナ、イカ焼き、りんご飴、金魚すくい、あ、7つ。7つ。7ポイント。引き分け。おぉ。こういう形で進めていきますね。はい、わかりました。1回戦は引き分けということで。はい、はい。2問目いきます。はい。じゃあ、ブルクお願いします。はい、次のテーマは何でしょう？ダダン。大阪といえば。はい。何でもいいですね。大阪で思い浮かぶもの。はい、はい、何でも大丈夫です。はい。じゃあ次は、ポリちゃんとベルちゃんからスタートでいいですか？はい。順番入れ替えるね。はい。はい。はい、女の子スタートします。よー、スタート。10秒経過。
10秒経過。5、4、3、2、1、次の人。はい。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1、終了。はい、はい、またせーので見せてください、はい、せーの、ドン。おいろいろ考えてますね。じゃあ次はファイターズさんからお願いします。はい、じゃあポジから説明していきましょうか。はい、はい、まずですね、これ上からなんですけど、たこ焼きですよね、これね。はい、たこ焼き一つで、その隣に何、これあの怪獣なんでしょう、ゴジラ今説明します。あ、はい、あのユニバらしいですユニバね、ユニバこうやって表現しました、ポリーは。はい、でこれ何、あのグリコのやつ、道頓堀の、はい、道頓堀のグリコの看板らしいです。 OK です。で これ何でしょう、これは、あ、お好み焼き、お好み焼き、あ、はい、たこ焼き、ユニバ、グリコ、お好み焼きらしいです。とりあえず4ポイント。はい、続いてフレップ参りましょう。どうぞ。左側はですね、おそらくあの太陽の塔だと思うんですよね。はい、大阪にありますよね、万博の。はい。で、あのそれは、あのそれはですね、多分あの道頓堀のから飛び降りる人を表現したんではないかとあの飛び降りはダメなんですけど、はい、まあまあ道頓堀ということで、はい、その右側はまだ多分途中だと思うんですけど、はい、あのこれは、はい、あの、はい、グリコだったそうです、グリコだったそうですはい、まあ被るので、じゃあフレットは2ポイント、ポリと合わせて6ポイントということでよろしいでしょうか。はい、じゃあ次、はい、バファローさん、はい、はい、バファローさんがベルちゃんから、はいはいはい、ベルちゃん、それじゃあベルちゃん、グリコ、グリコ、はいはい、これグリコです。はい、次これは、これはお好み焼き、たこ焼き、たこ焼きだよね、たこ焼き、はい、たこ焼きです。それは、それは何これ、あ、肉まんです。あー、はいはい、豚まんね、いいですか、はい、はいはいはい、OK、はい、です、大丈夫です、はい、551ね、551、はい、はい、そうです、はい、じゃ次ブル君これ何、お好み、お好み焼き、あ、はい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 、あのここです、ここです、京セラドームね、京セラドーム、ファイザーさんいいですか、これ大丈夫、大丈夫です、大丈夫です、はい、はい、はい、じゃ次それ何、それ何、グリコ、あ、これグリコです、下のやつ次はグリコ、ガーグあ、何何何、たこ焼き、たこ焼き、はい、この下は、それ何、はい、
なんでやねん、漫才です。漫才ね、漫才ね、はい。吉本とかね。はい、じゃあ、ベルちゃん、たこ焼きが持ってるので、3ポイント。あちゃ、クリコもかぶってるから、合計で、はい、5ポイントで。5ポイント。はい。ファイターズの6ポイントです。ファイターズさんの勝ち。イエーイ。ポリーからブル君結構画伯ですねと。ブル君結構。ベルちゃんはね、可愛い描くけどね、結構。ブル君何気に画伯だったんでしょうか。ベルちゃんから。おおおお、はいはい。さっき見た時ね、ちょっとメロンパンかと思いましたよ、最初。あ、なんかポニーが潰れたパンに見えたそうです、さっきの京セラドームの映画。潰れたパンって。潰れたパン。はい。はい、じゃあ3問目いきますね。はい。じゃあ、ここまでファイターズ1勝1分け。そうです。そうです。はい。はい。はい。じゃあ、バファローズ頑張って。3問目いきます。はい、どうぞ、お願いします。お題はこちらです。だんだん。赤いもの。赤いもの。はい。いっぱいありますよね、赤いものね。はい、はい。何でも大丈夫です。はい、順番はどうしますか。フレップとブルからいきましょうか。わかりました。はい、いきますね。はい、お願いします。よーい、スタート。5、4、3、2、1、はい、お題。5、4、3、2、1、終了です。はい。はい、いっぱい書きました。はい。じゃあ、せーので出してください。せーの。はい。ドン。はい。はい。はい。じゃあ、バファローズから言っていいですか？はい。じゃあ。はい、ブル君からお願いします。それは、スイカ。スイカね、はい、はい、はい、ではイチゴ。イチゴ、はい。次はブル君の手ね。ブル君の手、はい、赤いですね。次はリンゴ、トマト、トマトじゃない、トマトじゃない、トマト、トマトです、トマトです。はい、次はマクドナルドの、マクドです、紙の部分。OK ですか？まあ確かに赤いですよね。はい、OK にしましょう、OK にしましょう。はい、じゃあ5ポイント。はい、次じゃあベルちゃん。5ポイント。はい。ベルちゃん、じゃあ、イチゴ、じゃあリンゴ。リンゴね。これ何？イチゴ？イチゴ？イチゴです。イチゴね。かぶりました。はい。さくらんぼです。さくらんぼです。はいはい。それ何？口？口？口です。あ、口紅的な。はいはい。え？最後。注射？注射？あ？血？血です。注射を打たれた後の鳥。はいはい。なので、はいはい、
エルちゃん1位から4位取ってたね。なのでエルちゃんは4ポイントで、はい、合計9ポイントです。9、はい、はいはい、だいぶいきましたね。はい、はい、じゃあ こちら参りましょうか。お願いします。はい、はい、プレップからいきます。はいはい、左がこれ靴ですか、赤い靴靴がみんな赤いと限らないんですけど、これどうしましょう、バーローさん判定を。 OK です。 OK に、あ、はい、ありがとうございます。大浜判定ありがとうございます。はい、真ん中はリンゴですね、これね。はい、で一番右がこれ何でしょう、あの ボクシングなの。ちょっと今解説をフレップがしたいと思いますが、赤コーナーちょっと苦しいですけど、どうなんでしょうか、赤コーナーどうですか。青ベルちゃんからバッテマークが出ました。はい、あのじゃあさっきあの一つね、靴であの甘く見てもらったんで、これバッチにしましょうか。そうですね。じゃあフレップ2ポイントね。はい、じゃあポリーいきましょう。これまず上テントムシ、はい、でその次はキツネですね、赤いキツネあ、フレップ赤いからね、はい、まああのこれ OK にさせてください。はいはい、で、あの赤信号ですね。はい。で、下がトマトとリンゴと、あと、チーですよね、チーね。だらだら垂れてます。ベルもチー書いたけど、ベルとはだいぶあの違う表現ですよね。生々しい。はい。なので、あの、これ6ポイントプラスフレップの2ポイントで、合計8ポイントということは、バファローズのバファローズ勝利、9対8。はいはい、では総合結果をお願いいたします。引き分けですね。はい、1勝1敗1分けですよね。はいはいはい、ということで引き分け、引き分け昨日に引き続き2日連続引き分けとなりました。はい、仲良し。仲良しですね。やらせちゃうねーと。はい、これ本当にあのやらせじゃなくてガチです。いや、最後に感想を聞いてもいいですか。はい、我々の引き分けとなりました。はい、感想それぞれ。はいはい、せーので待ってください、まだフレップ書いてますよ。はい、こちら大丈夫です。はい、いきます。せーの、はい、どうも。ムル君がもっとやりたい、ベルちゃん赤い靴かっこ笑い。フレップ笑われてます。はい、こちらあのフレップがめっちゃ楽しかった、ポリンがブル君の芸術センスが開花した、こちらはブル君からもっとやりたい、ベルちゃんが赤い口笑い。はい。はい、そんな感じで
最後、今日も苦笑タイム一応やりますか。そうですね。はい。はい。はい。じゃあ、みんなポーズしてください。はい。みんな写真お願いします。はい。エルちゃんから聞くと。今日の発見、ノームイコール3です。ブルクに言われてます。ノームイコールパンらしいです。ブルク言われてるよ。はいはい、こんな感じです。はい、美味しそうに見えますよね。はい。じゃ今日もありがとうございました。はい、北さん、マロンさん、ありがとうございました。ありがとうございました。はい。これからもまたこういうのやれればいいですよね。そうですね。また。はい、やりましょう。はい、ぜひよろしくお願いします。お願いします。はい、じゃあ今日はこの辺で。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。はい、バイバイ。